島の構えは外、三振。これで一戦奪三振を達成しました田中。この回もピンチを逃れました。1対1の同点です。田中投手一戦奪三振を達成しました。これでスピード達成は6番目になります。史上6位のスピード記録になります。1042イニングスで一戦奪三振を達成しました。5回終わって1対1の同点。毎回のようにピンチを逃れています田中です。この後のラインの